ちょっと入れすぎたかな。アングルお返しします。というわけでですね、混ぜる割合を失敗しましたね。もっと少なくてよかったよ。バージンスノーがね、こう駆逐されるとは。やってまいりました。こんな髪色になりました。はい、どうもこんにちは。てなわけで、これはあれですね、延長戦ですね。延長戦の動画でございます。眠くてね、目が死んでるんですよ。いつものことなんですけど、前回の動画を見てない方はね、ぜひそちらを見てからこの動画を見ていただきたいと思います。前回は軽く説明すると、モニークパニックのウルトラバイオレットとモニークパニックのバージンスノーという色があって、それをウルトラバイオレットが1に対してバージンスノー2の割合で混ぜたものがこれですね。バージンスノーの入れ物なんですけど、1対2で混ぜたものを 3,4 回ブリッジした紙に塗布して、少しだけ3分か4分置いて黄ばみを飛ばそうという。で、前回のね、最後の動画ではもちろんこれをね、塗布してすぐ洗ったんですけど、髪色はだいぶ白になっていたんですけども、あの髪色がですね、1週間経たずに色落ちして、で再度黄ばみが出てきたので、もう一度同じものを塗布して3分ぐらい置いて流してきたものが今のこの髪色なんですね。で、同じものを塗布したのに髪色が違うじゃないかと思うと思うんですけど、あの髪色はシャンプーを 4,5 回した後の髪色です。はい、モニークパニックを洗い流した時にすごい紫になっていて、これはやばいなと思って、そこからシャンプーを続けて4回ぐらいしたのがあの髪色なんですよ。で、じゃああの時に4回とか5回とかじゃなくて1回だけシャンプーをしてね、流したらどんな色で止まっていたのだろうと気になって再度やってみました。で、それがね、この髪色です。ウルトラバイオレットとバージンスノーを2対1で混ぜて塗布して1回だけのシャンプーだとこの色になります。とりあえずね、ちょっと見てみましょう。右、で、つまり今のね、この髪色からシャンプーをして徐々に色落ちをしていったら、あの髪色になるというわけです。ここからね、徐々に抜けていって白っぽくなっていくっていう感じですね。この色はね、なんていう色なんでしょう。青に見えますか、それとも紫っぽく青っぽく見えるんですよ。こうなんていうかな、淡い空の色みたいな、そういう色にね、見えるんですよ。こことか特にすごい青いなと思いながら、でこれ青いのは極みに紫がこう戦いに行ってですね、残ったね、青みがこう表面にうっすら残っている感じなのかなと。これはね、あくまでも個人的な考えなんですけど、場所によってはね、こうなんて言うんだろうね、入りやすさとか色がうまいこと入る部分と、どうしても青い感じになっちゃう部分と、これはね、仕方ないですね。今の段階では青くない部分も白っていうより、こう明るいシルバーみたいな感じの色ですね。これが徐々に色落ちをして、前回のね、髪色みたいな白に近づいていくというわけです。なので、あくまで白くなったあの髪色は、この補色を入れた段階のこの今のね、青のような、まあ、紫のようなこう淡い、ね、色から色落ちをして、あの白っぽい髪色になったというわけです。ということで、まあこんな感じです。なので、これを使ってみる際はですね、シャンプー1回とかじゃあの髪色にはならないので、シャンプーの回数でこうなる髪色が決まってくるので、自分のね、好みで色をね、調節してみてください。個人的にあのこの色もすごいいいかなと思います。前回のね、白の感じのね、あれからすぐ色落ちがね、したんですよ。本当に2日3日で黄ばみがね、バッて出てきて、こんなにも紫はすぐ消えちゃうのかみたいな、すぐ黄色くなってきて、さすがにもうなんかすごい黄ばみが確実に前のように戻ってきたなと思ったんで、再度ね、こうやって同じものを入れてみたわけですよ。これは青ですか？青ですよね。紫ではない、まあ、そんな感じでウルトラバイオレットを薄めたらね、まあ、こういう感じになるっていうわけです。ちょいちょいね、シルバーっぽいとこもすごい気に入ってるんですよ。というわけでございます。はい、まあ、こういったね、髪色にしたい方がいればぜひ参考にしてください。冷たいです。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。よかったですね、前回の動画とかいろいろあるので、よかったら過去のね、僕の動画を見ていってください。よろしくお願いします。それでは。混ぜる工程をどうぞ。
はい、ということで来ました段ボールの中、これからね混ぜていこうと思います。ということでまずこちらを使って計量します。